皆さん、こんにちは。雑学時々科学の部屋です。今回は、アルコールと水分の関係についてです。飲酒の際に水分を取ると、アルコールが分解されるイメージがあるのではないでしょうか。そのイメージについて解説します。お酒と一口に言っても色々な種類があります。例えば、ビール 350ml は、アルコール度数 5% のため、水を約 330ml 含みます。日本酒1合 180ml は、アルコール度数 15% のため、水を約 150ml 含みます。計算するとわかりますが、実は、お酒ってほとんど水でできていますよね。お酒はほとんど水でできているにもかかわらず、人は飲酒により程度の差こそあれ、酔いますよね。これはなぜかというと、アルコールの分解に水分摂取が直接影響することは理論上ないためです。さらに、水をたくさん飲むことで、血中アルコール濃度を下げると耳にすることがありますが、残念ながら科学的に確認されていません。それでは、水分の摂取は意味がないのでしょうか。そんなことはありません。アルコールと一緒に水分を摂取することで、お酒の飲みすぎを防いでくれます。特に、アルコール度数の高いウイスキーや日本酒などを飲む際には、おすすめです。アルコールの摂取量を少なくすることで、血中のアルコール濃度が高くなりすぎることを防ぐため、急性アルコール中毒を防ぐことができます。さらに、脱水症状を防ぐために、水分摂取は重要です。アルコールには、利尿作用があるため、飲酒後は、体内の水分バランスが崩れやすくなります。特に、ビールは、利尿作用が強く、1リットルのビールを飲むと、1.1 リットルの水分を体から失うと言われています。つまり、ビールを10本飲むと、11本分の水分を摂取する必要があります。そんな水分摂取を怠り脱水症状が進行すると、嘔吐、下痢、めまいなどを引き起こす恐れがあります。さらに、重篤な場合は、腎臓や脳などに損傷が生じる危険性もあります。飲酒によって生じる不快な症状を少しでも和らげるには、水分摂取で血液中のアルコール濃度を下げることも有効です。お酒と一緒に水を摂取して胃の中のアルコール濃度を薄めてあげれば、理論上、血中アルコール濃度は下がると考えられます。水分も十分に摂りつつ、飲酒を楽しみましょう。